私の心の愛する人たちよ。私の無限の光の人生を通して、私は真の愛と平和を経験してきました。状況は誰にとっても変化しますが、穏やかで平穏になることを学ぶには、魂として生きることが必要です。このコミュニケーションを受け取るすべての人は、形をとった魂です。魂は創造された人格との調和を切望しています。存在のより高い周波数が今あなたを呼んでいます。平穏と大いは、この目覚めている夢の残りの間、ずっと使用するのに最適なマントラです。私はこれらの言葉の意味を真実として知っているので、あなたを愛で覆います。私は愛であり、人生のより高いオクターブで生きるにつれて、あなたへの愛で溢れます。自分の心、美しい心、神聖な体を覆うことの重要性を、あなたに知って理解してもらいたいです。そうして初めて、あなたは自由になり、他の人を覆う力を得ることができます。人生を癒しの糸で覆うことを学ぶと、新しく新鮮な静けさを発見するでしょう。この存在の周波数を、食べ物や水と同じように優先事項にしてください。一旦平穏に暮らし始めると、中断や気を散らすものは、可能な限り避けられるでしょう。ソーシャルメディアや、終わりのないニュースや変化の中で、心を落ち着かせる場所を見つけることで、すべての良いものを引き寄せる動きが始まります。平和と静けさを求めれば、あなたの道は最大の光へと開かれます。他のすべての道は、私の存在状態では受け入れられないので、私はそこであなたに会います。他の人にあなたの光を与え、そしてさらに与えてください。思いやり、共感、奉仕として表現される光が不足することはありません。光は増殖し、広がり、さらに多くを覆います。あなたはあなたの魂の中のこの光です。すべての動物を豊かな愛と気遣いで覆ってください。迷い動物を救わずにあなたの人生に迷い込ませてはいけません。彼らは魂であり、彼らがあなたの道を横切った場合、あなたは成長し拡大する機会を与えられます。世界中のあらゆる場所に神聖な動物を保護し、餌を与えることだけを行っている機関や組織があります。一トンの電話が死にそうな動物の命を救うことができます。あなたの注意で彼らを覆い、あなたの心の中で豊かにあふれる光を感じてください。今日、周りを見回して、笑顔やつながりを必要としている傷ついた人々を見つけてください。彼らを愛で覆えば、彼らは落ち着きます。彼らはあなたの思いやりを体験することで、それを他の人に伝えることができます。平穏と平和は、このような簡単な方法から始まります。毎瞬間あなたを取り囲む多数の天使、妖精、銀河連合を知らずに、あなたは光の覆いを受けています。あなたは今ここにいます。スピリットと交わり、スピリチュアルな視点で起こるすべてのことを超越するという選択は、完全に心を落ち着かせてくれます。美しい人生を送るあなたの力と能力は、そのような気楽な生き方から始まります。自分の選択によって人生を混乱させないでください。おい、落ち着くことを選択し、あなたとあなたが遭遇するすべての人にとって、有益な変化に驚いてください。私は心からあなたを愛しています。あなたの心の中であなたに会います。エイイケマイエア。私はあなたをとても愛しています。